こんにちは、はるです。はい、今回は韓国についにセフォラができたということで、そちらに行ってまいりました。セフォラね、今までだったら多分一番日本人が行きやすいのってハワイの店舗だったと思うんですけど、ついに韓国にもできちゃったんです。あのね、コスメ好き、まあコスメ好きじゃなくてもめちゃめちゃおすすめなんですよ。セフォラ本当に楽しいからね。で、どんな感じの店舗なのかね、セフォラよくわかんないよって方もいると思うので、今回私が映像で撮ってきました。まずはそちらをご覧ください。こんな感じです。はい、やってまいりました、ミョンドンのヤングプラザです。現在セフォラは韓国のカンナムエリアとシンチョンとミョンドンの3店舗なんですが、やっぱ観光客の方はね、ミョンドンが一番行きやすいかなと思ったので、今回ミョンドン店に行ってみることにしました。セフォラロッテヤングプラザ店はミョンドンにあるヤングプラザの1階奥のエリアにあります。今までは確かフライングタイガだったエリアなんですけど、それがなくなってセフォラになりました。それではね、店内どんなコスメがあるか見ていきたいと思います。結構ね、日本ってあのプラザとかで韓国コスメとかはかなり入ってきてると思うんですけど、こういう海外のアメリカとかヨーロッパ系のコスメってあんまり日本では売ってないですよね。あるとしてもあのデパコスのボビーブラウンとかマックとかそっち系なのかなって思うんですけど、セフォラはね、こうやって海外のコスメとかメイクツールとかがいっぱい売ってて試すこともできます。有名なトゥーフェイスドもセフォラの中に入っています。日本はまだ6店舗ぐらいしか直売店がなくて、まあ、東京、名古屋、大阪、京都とかね、そういうとこにしかないんですけど、もし地方の方で韓国旅行を来る予定がある方いたら、ここで買っちゃうのも手だと思います。こちらは海外のヘアカラームースですね。結構いろんな色があったんですけど、髪にムース状のやつをつけてちょっと1日だけヘアカラーをするみたいな、そういった品物です。あとこれとか海外ドラマでつけてる女の子を見たんですけど、ヘアピアス、髪の三つ編みしたところにつけるピアスのようなヘアアクセサリーです。こちらはですね、もう壁一面全部リップです。こんだけあったら自分が欲しい色絶対見つかると思います。もちろんこういうアイシャドウのパレットとかも本当にいっぱい種類があります。だいたい1万9000ウォンから3万ウォンぐらいなんで、エチュードハウスと同じぐらいか若干高めぐらいのお値段です。こちらの単色のアイシャドウとかは1個9000ウォンなんで、まあだいたい850円ぐらいかな、今のレートだったら。あの好きな色をミックスして個別で買うのもいいのではないでしょうか。あとこれぜひ皆さんに知っておいてもらいたい、私がめちゃくちゃ推しているブランドなんですけど、テンバリンジュっていう韓国の新しいコスメブランドで、ハンドクリームとあと固形の香水が人気です。スキンケアとかはまだちょっとそんなに話題にはなってないんだけど、ハンドクリームとね、これチューブに入ってる、これ固形のパフュームなんですけど、入れ物がそもそも可愛いですよね。ちょっとチェーンついてて。で、これは香水で、私が皆さんにおすすめしたいのは、あのハンドクリームの方です。ちょっと動画の後ろの方でどんなものか紹介するんで、よかったら見てください。これはシャワージェルですね。あの海外のねシャワージェルとかって結構可愛いの多いんで、気になって買っちゃいました。で、後ろにあったのがこういう小さいお試しサイズのシャワージェルです。1回使い切りのやつですね。こちらは全種類1個ずつ買ってみようと思います。あとこれはセフォラ限定のキールスのミニサイズだそうです。こういうレジ横にある細かいものね、ちょっと気になって買っちゃうタイプなんですよね。これはアミューズプチキットっていうリップとチークのセット、3本セットだそうです。ちょっとウォームの方が気になったので、そちらを今回は購入したいと思います。そしてこちらセフォラの自社ブランドの製品だと思うんですけど、マスクスティックです。あのその名の通りスティック状のマスクです。スティックをヌリヌリする、顔にヌリヌリするタイプのマスクです。ちょっとあんまりないから面白いかなと思って今回買ってみたいと思います。これは炭ですね、チャコールスティックマスク。
竹と炭とスピルリナの3種類があったんですけど、今回はこのスピルリナのマスクを購入したいと思います。この日なんかイベントやってて、リップのつかみ取りやってて、こちらのちょっとダークめな色のリップ1本もらうことができました。はい、いかがだったでしょうか。こういう店舗なんですよ。もう本当にね、韓国コスメだけじゃなくて、もう世界中のいろんな、まあ、特にアメリカかな、いろんなコスメがあるんで、もうここに行ったら自分に似合わないコスメないよねってぐらい本当に様々です。自分が好きな色が本当に見つかりますね。で、まあいろいろ言っとりますけども、今回買ってきたセフォラでお買い物してきたものちょっと紹介したいと思います。はい、まずはこちらですね。私が買ってきた小分けのシャワージェル、可愛くないですか。大きいボトルもいいんだけど、まずはこうやってね、いろんなの試したりして、どんな匂いかなって、気に入る匂いがあったらね、買いたいですよね。あの、海外のこういうシャワージェルってめちゃめちゃ匂いがいいじゃないですか。で、まあちょっとね、匂いがきついのとかもあるから、まずはこうやって小分けのやつで試してから使いたいですよね。映るかな。こんな感じのものです。かわいい。旅行中とかだったらね、これ小分けのやつ買ってホテルでちょっと何日か使ってみて、自分が気に入るやつ買って帰るっていうのもいいのではないでしょうか。お次はですね、こちらです。じゃん。これなんとね、マスクなんですよ。面白いですよね。スピルリナマスクスティックです。これをこうやって肌に、あの、何も塗ってない状態、すっぴんの肌にこれを塗り塗りして、時間を置いて洗い流すってタイプの、スティックタイプのマスクってなかなかなくないですか。これ面白いなと思って買って一回使ってみました。あの、手が汚れないから、クレイタイプのちょっとさっぱりめなマスクなんですけど、こうやって塗るからね、手が汚れないし、いいかなって思います。海外、ハワイで売ってる日焼け止めみたいな、なんかビーチの香りがします。やっぱこういうのいいね、海外系のやつっていいよね。海外旅行行った気分になる。セフォラのマスクスティックです。これも面白いからおすすめ。次は私が一番おすすめのお品物なんですが、こちら韓国のブランドのヌード H&クリームっていうハンドクリームです。でもね、ちょっと変わってて、まず中を見てもらったら分かると思うんですけど、じゃん、見てこれ、めちゃめちゃ可愛くないですか。あの、ハンドクリームのチューブにこうやってチェーンがついてるんですよ。かわいいでしょ。このハンドクリームはもうめちゃめちゃおすすめなので、韓国行ったらぜひ買ってください。ちょっとね、これ香りも本当によくって、塗ってみますね。もう本当にいい匂い。これもうなんかね、惚れますね。女の子の手にぜひ塗っててほしい匂いです。で、マンダリンだけど、そんなにオレンジしてない感じは。ローズウッド、ラベンディン、マンダリン。何が強いかな？いや、もう本当にね、もう誰が嗅いでもいい匂いで、本当にあの、もう絶対後悔しないから、7番。ヌード H ハンドクリームの7番、ぜひ買ってください。あの、老若男女買ってください。本当におすすめです。絶対後悔しない。いい匂い。でもこれ韓国コスメでね、ちょっと最近のおしゃれな感じ強いんで、ぜひ皆さんバッグに忍ばせてください。え、そのハンドクリーム何ってちょっと聞かれちゃうと思います。タンバリンズのヌード H&クリームですね。で、香りもね、何種類かあるんだけど、このチェーンのやつと蓋がちょっと違う、チョンってなってるチェーンじゃないやつもあるんで、こちらがおすすめです。次はこちらです。アミューズプチウォームキットっていうリップとチークが入ってるんですけど、これね、ウォームとチルがあって、私はウォームの方を買いました。いつもね、動画見てくれてる方はわかると思うんですけど、ちょっといつもとメイク違うなって思いません？あの、これのチークとリップ使ってます。でね、これ3本入ってて、2本がリップで1本がチークです。と濃いめの赤のリップと、でこっち今塗ってるマット目で、ちょっとね、これ塗ったらなんか唇なんかしたって友達に言われたぐらい、
っとセクシーなふっくらめの唇になるマットなリップなんですけど、ティントとはまた違うかな、リップグロスとティントの中間でマットな感じです。ちょっといいでしょこれ色、おすすめです。で真ん中に入ってるのがこれがチークなんですけど、こういう感じのクリームチークです。こういう感じのクリームチークなんですけど、まあこれをちょんちょんちょんってやって指でポンポンなじませていくんですが、それが3本入ってるのがこのアミューズプチウォームキットです。これね私すごい気に入ってて、なんとなく3本セットであらお得と思って買ったんですけど、あの今のメイクとても気に入ってます。はい、こんな感じでセフォラで買ってきたものをちょっと紹介してみました。セフォラね心ときめきますね、本当に行きやすい場所にあるのでぜひ行ってみてください。入ったらね結構私だったらもういろいろ見てたらかなり時間取られちゃうかも。私オリーブヤングよりちょっと長居しちゃうかもしれない。そこはぜひセフォラ行ってみてください。日本から行ける一番近いセフォラです。はい、こんな感じで今日は韓国にオープンしたセフォラを紹介しました。ぜひ皆さん行ってみてください。バイバーイ。